こんにちは。ハートチャンネルのハートです。今回はですね、キャプテンスタック 3way ダッチオーブンスタンドを使って焚き火をしたいと思います。家にある廃材をですね、ちょっとかき集めましたので、少しだけ焚き火をしたいと思います。通常ですね、このスタンドを使って、バーベキューと、網を置いたりして、調理をすることができるんですけれども、燃料用のですねお皿があるんですけれども、それをですね、上にね置けばですね、なんと焚き火台にもなるというとても優れた、スタンドがあるんですけれども、これをご紹介します。通常はですね、調理用にね使って、結構ですねしっかりした作りなんで、ダッチオーブンスタンドということでね、ダッチオーブン料理をねこうメインに使っていける道具だと思うんですけれども、今回はですね、これをですね焚き火台として使っていこうと思います。ではどうぞ見てください。